なんか普通やった。めっちゃ浅いです。いや浅い。4メーター5メーターぐらいで渋いし、結構食って反応がない。ありがとう。上がってきてたで。タイついてきてた。青がタイについてきてた。マジでいやドライブのあれがようわからん、調整が。
めっちゃ叩くな。でかいな、この際。全然上がってこうへん。島味や。あ、すいません。絡んでもうた。なんか赤いぞ、この打撲しとるぞ。怖かったな。